驚くことにブラジルのエアコン設置業者はエアコンより先に人間用の安全設備を設置します。ブラジルでは今でも室外機を建物の外壁に取り付ける必要がありますが、政府による明確な安全基準はほとんどありません。そのため技師たちは自作の安全ケージと命綱を使って作業します。両手を自由にした状態で外壁に穴を開け、コンクリートを貫通させ、その後ようやくエアコン本体と室外機を設置。手間も危険も桁違いですが、自分の身は自分で守るという考えのもと1件あたり3万円という高額報酬を受け取っているそうです。